りの息してる天智夢です。あけおめあけおめあけなんかパリピなんかね、なんで私も今言ったかわかんない。今年はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。嬉しい新年から、ね、なんかありがとうございます。ありがとうございます。ご利益ありそうです。え、本当に嬉しい、はい、そう、これはクリスマスじゃなくて松です。先に言ったけど松なんで、はい、それダメ感満載ですけど。それダメ感満載、はい、よろしくお願いします。ということでですね、2020年になったということで、うん、2020年のまず目標を目標聞いてもいいですか？ OK です。わかりました、はい、2020年の目標は、はい、こんな1年にしたいとかで。こんな1年にしたい、倒れたい、倒れたい何言ったの？私ね、倒れたことないんですけど、はい、でも忙しすぎて倒れたみたいなこともないんですか？ないです。え、あります？何回もあります。マジで？え、本当にね、働きすぎ、働きすぎ、休んで、そうってなっちゃうんですけど、でも要は倒れるほど忙しい日々を過ごしたい。でもめっちゃ忙しそうですけどね。いや、じゃあそれはね、忙しく見せるのが上手いだけなんです。いや、忙しい。スケジュールパンパンじゃないですか。だってさっきあの来るときすれ違いましたよ。あ、本当に？そうそう、さっき子供の方が撮っててすれ違いましたよ。あ、これ絶対天使部さんちでの、あ、そうあれだなと思って。さすが、はい、そうなんですよ。日々ね、今忙しい日々送らしまってるけど、でも今よりももっと、もう分刻みじゃないですか。ないよ、語ってたから。いやでもあれですよね、なんか YouTuber さんはやっぱりみんな自分でスケジュールの管理をするじゃないですか。だからそれも大変だろうなと思って。あ、本当に。いや、でも逆に私はそれがすごい楽で。本当ですか？そう、なんかこれをなんか事務所のマネージャーとかに任せて、うん、なんか半分ぐらい金取られてんだって考えたら、まあ、これの自分でできるわっていう感じだし、うん、なんか休みたい時には休めるし、なんか自分でいろいろ融通聞かせられるんで、割とそこら辺は全然問題なく。あ、すごい。そう、なりますか？私か、こんな1年にさ、でも YouTube を充実させたい。そう、ずっと言ってるんですよ。そう、ずっと YouTube 充実させたいって言ってるから、うん、マジで充実。でも充実してますけど、さらにってことですよね。そうですね、なんかちょっと、そうですね、なんか一応その復帰してからの軸を YouTube に今してるんで、うん、それを充実させないと、うん、やっぱ軸がしっかりしてないともうなんかフラフラなっちゃうから、頑張りたいなと思ってます、うんうん、はい、素晴らしい、頑張ってください。楽しみにしてます、はい。でもう一個聞きたい、はい、やりたい企画とかあるんですか？なんかそのこっち系もやりたいとか、こっち系に行きたいとか。あー、やりたい企画か。でもやっぱ美容とかは興味あるっていうか、うん、自分好きなので、うん、そういうのもしていきたいし、あとは性の悩みを結構、うん、今日もちょっと質問で、うん、なんかそういう質問コーナーをやろうかなと思ってるんですけど、はいはい、なんかそういうのってやっぱこうみんな知識ない人もいるじゃないですか、うんうんうん、でも私はやっぱりこの5年間ぐらい、うん、そういう仕事をしてきたので、うん、そういうなんか分かんないよとか困ってるよっていう人の答えたいなって思ってる、素晴らしい、本当に頑張ってください。私も参考にしてます、本当にすいません、ありがとうございます。質問を、はい、また募集したので、前回コラボした時もそんな感じだったんですけど、うん、また変な質問です絶対そうでしょ、この顔見たらしょうがって絶対変な、そんなことだってさ、実はそのさコメント欄見たらさ、店長の方が絶対変わってるよく書いてくれてんねって感じですよ、本当にコメント欄結構チェックします、ちょこまか見ます、まあ、そうですよね。なんかそう、でも嬉しかった、その、うん、なんか性の質問の動画が、うんうん、200万再生、そう、すごかったです、めちゃめちゃ嬉しくて、本当にこっちもありがとうございます。いや、あいちゃんおかげで、いやありがとうございます、ありがとうございます。ということでですね、はい、いいですか、早速ぜひ早速いきます、うん、質問1、やる前のシャワーでいや、なんかいきなりやる前やる前とか出てきちゃってる、うん、やる前のシャワーでメイクを落としますか？お、いつも疲れて寝てしまうから先にメイクを落としたいけど、すっぴんでするのはちょっと嫌です。どうでしょうか？あー、なるほど。メイク落とさなくない？私は落とさない。あ、でもあ、なんかその時の気持ちのモチベ次第っていうのもあるんですけど、わかります？なんか私は可愛い状態でしたいんですよ。わかります。そうで、可愛い自分を
見て興奮してるのが好きなんですよ。あ、わかります。そうだから、なんて言うんだろうな、だから自分がね、すっぴんとかだとやる気が失せるんですよ。全然するんですけど、なんかモチベは化粧してやる時より高くないから、うん、私はちゃんとするんだったら落とさないかな。だってどうせ終わったと私シャワー浴びちゃうタイプなんで、うんうんうん、そのタイミングで落とすっていうパターンですね。わかります。それはどうですか？そうですね。で、うん、朝起きてすぐとかあります？あったことはある、うん、そういう時は別にすっぴんでもみたいな。そういう時は別にすっぴんでも。でもさ、逆にさ、あとさ、結構問題点なのが、うん、朝起きてやるとするじゃないですか、うん、私いつもさ、歯磨き、あー、したいですね。したい。絶対 100% キスはしないです。ですよね、絶対しないですよね。寝起きのさ、口臭ってやばいし、もうバイキンだらけすぎて血滴出ちゃうんですよね。わかる、うん、そうです。え、女子できます？できますか？あ、寝起きで？寝起きすっぴん。あー、まあ、できますけど、キスは絶対しない。あー、なるほどね。ここぐらい。あ、なるほどね。あんまり気にしない。じゃあ、逆に寝ぼけて、なんか、思考回路停止みたいな。あー、なるほど、なるほど。そう、あ、そういう感じなんですね。え、じゃあ、やる前は、化粧は？あ、でも落とさないですね。落とさないですよ。うん。可愛い自分を見せましょう。ですよね。はい。うん、それが一番。はい。はい、じゃあ、次行きます。はい。俺、あそこって小さいって聞かれた際のベストアンサーを教えてください。おっきい。どんなに小さくてもってどういうこと？私、やっぱこの前の職業がいろんな のを見てきたんですけど、本当に私の場合マジで結構大人数出る系が多かったんですよ。だから一気に100本とか、なんか1日に見ることとかもあったんですけど、なんかもう本当にちっちゃい人って本当もう本当この小指ぐらいの人とかもいるんですよ。全然とかもう人生で1回も衝撃だったのは、人生で一回も向いたことがなくて、もうその人生のものが全部詰まっていたっていう。初めて私気づかなくて、普通にやったら超痛がられちゃってっていうことがあって、だからいろんな人がいると思うんですよ。なるほどね。あ、なるほどね。あ、ってなったら、言っていいですか？え、俺ちっちゃいって聞かれた時ですよね、うん、でのアンサーですよね、うん、え、私他の人あんまり分かんないっていうふうに言っちゃう。あ、もう比べないっていう。そうですよね。そう、他の人分かんないから分かんないけど、でも私にとっては大きいよとかで、うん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 、もう比べないっていうところ。いや、それベストアンサー。本当に、うん、え、どういうふうに言います？そうかな。いや、どういうふうに言うんだろう。でも聞かれたことないから。そうですよ、どういうふうに言うんだろう。なかなか聞かれないですよね、うんうん、あんま気にしないですね。あと私、あ、本当に、うん、ああ、まあ確かに小さいとか、うんうん、なんか かわいい、なんか隠れちゃう気がする。でもまあそうなりますよね。なんかさ、コンプレックスじゃないですか、絶対に。そこについて深く多分、うん、触れない方がいいですよね。触れない方がいいし、うん、なんか別に自分が思ってるより人はそんな何も、ああ、まだ気にしない、やっぱりコンプレックスって。確かに、まあ大きければいいってもんでもないですしね。そうそうそう、考えない方がいいんじゃないでしょうか。はい、お互い、うん、素晴らしいね。こんな感じですかね。はい、じゃあ次いきます。はい、はい、夫に一人でしているところを見られてしまいました。その後特に何も言ってきませんが、好意もありません。どうしたらいいですか？あ、うん、あ、一人でやってて、うん、それを見られてしまったけど、うん、特に何もその後何もなく、うん、誘われずみたいなことですね、うん、おー、なるほどね。どうしたらいいですか？どうしたらいいですか？自分から誘う。おー、自分から誘う。それが、でも、そうですよね。え、でもさ、え、わかんないんですけど、よくしてるところを見られたみたいな言う人っているじゃないですか。えって私思うんですよ。なんかそんなになんかあるっていうか、そのっていうものがなんかみんなするもんだと思ってるから。だから私全然その男の前でしたこともあるし、男も全然目の前ですることあるんですけど、なんとも思わないんですよ。それってなんかそっから発展したりしないんですか？あ、例えばですね、なんか例えば向こうがしたいと、だけどマジでしたくないみたいな、もう性欲モチベがないですみたいな、そういう感じの時に、じゃあ
で我慢しますっていうパターンから、なんかこういうパターンに発展することもあるし、なんか全く何もない、あ、行ったお疲れみたいな感じの時もあるんですよね。だからな、一概に発展まではいかないんですけど、でもなんか何とも思わない。でそれってなんか気にする人っているじゃないですか、なんでっていう話思っちゃうんですよ。そう、それなんでなんですか。なんでなんですかね。やっぱ恥ずかしいんじゃないですか。そう、だってさ、見たがる人とかいないですか。まあそうですね、なんかわかんないけど、他なんかそこにあんまり、なんでなんだろうね。あんま、うん、確かに。そう、だからたまになんか相談とかで彼氏が、うん、しましたと、うん、なんかどうすればいいですかみたいな来るんですけど、うん、どうでもよくないっていうふうに思っちゃうんですよ。あー、でもどうすることもできないですよね。どうでもよくないって思って、なんでさ、それでさ、悩むんだろうって私思っちゃうんです。あー、そうですね、確かに。なんで？なんで悩むんですか？今は。私も悩んだことないからわかんないですけど、うんうん、でもやっぱ恥ずかしいんじゃないですかね。うん、とか、うん、なんか、なんで私がいるのに、をするんだっていう、あれなんですか？なるほどね、そっちね。気持ちいい時もありますしね。なるほどね。でもその質問に対してはもう自分から行くしかないですよ。そうです。で、なんか、で、いい？ちょっと言って、なんかこれ別に宣伝とかじゃないですよ。なんか最近ね、バストアップクリームっていうのを出したんですよ。で、初めて、なんかあの張りが出る、はい、張りが出ますみたいな感じなんですけれど、うん、すごい。あのね、男に塗ってもらうんですよ、うんうん、いいよ解消されるよ。確かに。あ、そう、バストアップクリーム塗ってとか言って、うん、胸触、もう強制的に胸触られるじゃないですか、うんうんうん、始まるから。確かに、始まります。そう、私の商品で始まって、うんうん、確かに。そう、しかもね、こう張りが出て、ね、そうそう、ね、一石二鳥ですよ、うん、しかもクリーム塗ってるとき気持ちいいですもんね。そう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 、よくないですか。すごい、欲しい。え、あげる、あげる、はい、皆さん買ってください。私も買います。 あげます、あげます。もう全然。そう、だからとか、なんか誘う口実あったらいいですよね。うん、確かにそうですね、それで誘う、うんそんな感じで、はい、はい、じゃあ次行きます。あ、待って、ね、聞きたい。どういう風に誘います？どういう風に誘う、うんうん、誘い方。あ、あ、え、普通に私は素直にしたいって言います。あ、うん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 、いいですね。どうです。私は、あ、なんか相手にもよります。したいっていう人もいるけど、うん、言えない人もいるんで、そういう時はなんかとりあえずなんか頑張ってベッドに行かせるまず。ああ、まあでもそっからです、ね、うん、そっから、そっから注意して自然とっていう感じです、うんうん、雰囲気、雰囲気、雰囲気持ってくの大切、うん、なるほど、ありがとうございます。はい、はい、次行きますね。で、なんか塩のところがなんかクジラのマークになってるんですね。塩が気遣い塩がすごいのですが、シーツが濡れるのが嫌です。何かいい方法はありませんか。おー、あー、え、すごい拭くんですか。私、はい、拭きます。それ別にベッドでやりますか。ベッドでやります。気にしないタイプです。気にしないタイプですか。あんまりその濡れるとか。あ、ね、一時期やってたのがペットシーツ。あー、そう、ペットシーツあって、犬用とか。現場あ、本当に。あ、本当ですか。ペットシーツ、そう、ペットシーツシーツの下に引いてやってんですよ。うんうんうん、あ、そう、これ裏側めっちゃ、そうです、そうなんですよ。じゃあ私、見知らぬ間に、そうですよ、じゃないですか、やってた。やっぱ、やっぱ、出たみたいな、なんかありますよね。なんかあったと動画出した、出した。そうそう、あったわ。そう、やっぱでも、や、でもペットシーツ。あー、え、ペットシーツ。いや、私はお風呂でやるとか、あ、まあ、家だとびしょびしょになるのは嫌だからホテルでやるとか、あ、まあ、でもホテルもびしょびしょにしたらちょっと失礼だからとか、うん、まあ、結局なんかもう出そうだなっていう時はお風呂とか床とかですね。ああ、なるほどね。え、なんかお風呂とかでしたことあるんですけれど、硬、うんうん、くないですか。痛くないですか。地面が、そう、地面が、なんか立ちじゃないですか。ああ、なるほどね、はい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 。あー、そういうことね。あ、じゃあお風呂行って、要はその体勢をもうこうこうとかじゃなくて、こういう風にするってことですよね。あー、確かに確かに。嫌だったらもうね、うん、やっぱお風呂か、うん、まあ、ペットシーツを引くか、うんうん、でも今すごい参考になった。お風呂立ちだわ、うんうん、わざわざあの冷たいさ床にさ痛い思ってたからさ、なんか完全に寝ればないけど、なんか、うん、なんていうの、座ってるような状態ですよね。
そうそう、でも座りたくなりますよね、うん、でもでも痛いし冷たいしみたいな、うん、それで悩んでたんで立ちだわ、そうそうそう、やっぱそれだわ、解決、私の悩みの解決、さすが。そうですね、はい、あとはもうなんかベッドじゃなくてこうフローリングのなんか床とか、ね、ここら辺とかってことですか、そうそうそう、こういうところで、まあ、立ちですね、あ、まあ、結局やっぱ立ち、そうですね、うん、それかもなんか座布団引くとか、あ、まあまあ、膝痛くないように引くとか、うんうん、その方が拭きやすいし、あーなるほどね、そうです、すごい勉強になる、素晴らしい、だと思います、ありがとうございます、はい、そうです、はい、はい、ということで、はい、ありがとうございました、最後またなんかそんな話になっちゃって、ね、すいません、いや全然全然楽しかったです、もう本当に私の悩みも解消されて、いや最高です、よかったです、ありがとうございます、何でも本当に答えてくれるからでも今日はさすがに先輩感出てないわ、いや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 、今日はもう出てない、私分かる、今日は本当にもう私の悩みも解決されたから先輩ですよ、あ、よかった、ありがとうございます、よかったです、よかったです、でそうですよね、うん、でもこの間は確かになんか、うん、違う、この間はさ、違う、この間は愛ちゃんが多分遠慮してくれたんですよね、きっと、そうなんですよ、あのコラボ自体がまだ2回目とかで、そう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 、で会ったのも初めてで、そう初めてで、そうできっとなんかいっぱい喋らせてくれたんですよね、いやそれはそんなことないんですけど、そんな自分でどう喋っていいか分からないなるほどね、はいはい、そう、今日ちょっと打ち解けられたんで、よかった、本当にありがとうございます、はい、ありがとうございます、こちらこそありがとうございました、2020年もよろしくお願いします、ぜひよろしくお願いします、いっぱいコラボしていきましょう、はい、ぜひお願いします、よろしくお願いします、はい、てんちむさんの動画にも、はい、あの出させていただいているので、はい、あのぜひぜひてんちむさんのチャンネル、よろしくお願いします、そして本も出されたということで、はい、ぜひ見てください、あとあのバストクリーム、あれ、あれで発展してください、解消はい、解消してください、ありがとうございます、ありがとうございました、ありがとうございました、はい、皆さんありがとうございました、良、はい、い1年を、今年もよろしくお願いします、バイバイ。